だんだん沸騰してきたんで、入れたいと思います。今回入れるのはチキンラーメン、ね、あとこれはお得用のラーメンですね。ちっちゃいパック。今回ちょっと卵持ってきてないんで、卵なしでちょっとラーメンを作っていく感じになります。朝なんでね、ちょっとあんまり手抜きになるんですけど、手抜きぐらいさせてください。朝って感じの精神でどんどんやっていきます。もうぐっちゃぐちゃになって、ほとんど粉っていう状態です。ここでやっと固めるだけで OK です。で、この後は箸でね、ツンツンって、あ、ほら、最初のやつはもうできてます。チキンラーメンだけですね。アクがめっちゃ出るんですよ。いい感じだなーっていう感じでできたんで、あとは火を弱めてそのまま消すって感じです。 OK です。じゃあね、一応出来たてのチキンラーメン食べてみたいと思います。麺白くなるっていうのは定番なんですかね。温まります。ちょっとカメラ曇った。お、いい感じ。よし、じゃあもう一個いきましょう。うわ、また曇った。はい、いいですね。もう一回カメラ曇る。よし、じゃああとはゆっくり食べていきます。今日の夕食です。焼肉山脈、牛バラ、豚バラ、読めない。豚肩ロースか。トントロってことで、価格が1480円。今ちょうど焼きます。やべ、焦げた。こうやって焼いてます。で、味付けはこの味付き塩コショウです。無添加って書いてるんで、まあなんか体にいいのかなってことで気持ち程度で無添加にしてます。で、ちょっと焼けなくて悲しい時はこれを食べてます。これよく売ってるお得用ラーメンってやつですね。で、焼いていきます。元気してる？元気してます。元気してる？寒いから来たんだ。そうやん。そう。こっちの方寒い。じゃあね。はい。今めっちゃ風が強いんですよ。なのでもうすぐ火が起きる状態です。風が強い時は火事に気をつけやします。ちょっと焦げちゃった肉ね、買ってきた。
含まれている。真ん中の何か知りませんけど、肉の勉強もしておきます。落ちたんですけど、余裕ということで、旨味ということで、旨味成分が含まれた肉ということで、問題ないです。